お願いします。フラッフィーのことを見ていただきたいと思います。はい、あの今フラッフィーっていうひらがなでフラッフィー YouTube、 2人で去年の12月からお話は9月に決めて、あのスタートしたのが12月からで、今後どういう風に展開していくのかなっていう、賑やかな感じになりそうだよっていう感じだから、こうゲスト呼んだりとか、はい、イベントやったりとか、パーティーやったりとか、みんな集めちゃうとか、あ人を巻き込む系とかね、こうガチャガチャってした感じ、出し入れかも、なんかファンタジーとかそういう系とか、なんか可愛らしいものとかね、なんかそんな感じもいいですとか、なんかこうアニメキャラみたいなのを誰かに作ってもらうといいかも。キャラクターを存在させて、ファンタジーのキャラクターを存在させて、ホームガとかにそういうこと、それでそれを売ったりするとか、ね、それはすっごい可愛いやつ、何て言ったらいいのかな、なんかサンリオっぽいやつっていう、めっちゃ可愛いな、またそれがファンタジーなんだろうね、なんかそういう感じで、なんかちょっと可愛い感じグッズを作るってことですか、自分たちの。え、個人の活動は、なんか、一人一人のこういうかっこいい感じだけど、二人のチャンネルは、別にそういう系でいいんですかね、かわいい感じ。ファンタジー。ファンタジーっぽい感じっていうか、みんなね、こう、動物の森みたいな感じかな、なんか、ああいう感じの。なんか、若い子とかが、こう、ファンになってくれたりとか、そういう感じも出やすいんじゃないかな。へぇー。やっぱり若い人たち、10代の子たちとか。10代の子たちをターゲットにした方がいいですか？そうすると、そう、ターゲットになりやすいんじゃないかな。あ、なりやすいんだ。なんか、どういうなんか方向性の YouTube にしていけばいいのかなって。今はなんか結構、なんだろう、ドッキリとか、ドッキリ、なんか、食べ物を大食いしたりとか、結構よくある YouTuber さんみたいな。でもね、いろいろアイデア持ってるでしょ。うん。この子もすごいし。一緒に考えるけど、一緒に考える、ね、だからなんかその番組から派生して僕のチャンネルを持つとかね、はいはいはい、カテゴリー分けしていくとか、やりたいことは全部やってていいと思うんだけどね、服のブランドとかも作る、それそれそれだね、いいめっちゃいい、いやだってすごいイメージいっぱい湧いてるよね、まずそのイメージにそのファンの人とかが少しなんか追加してくれたりとか、いい情報をじゃんじゃんくれてたりするからね、めちゃめちゃ応援してくれていくよね、こんなのやったよとかって言って作ったものをくれるとか、なんか送ってきてくれるとか、すごい、チャンネル登録者数増えますか、増える要素しかないよね、なんか最近ちょっとあのやっぱちょっとこんなこと言うのもあれですけど、なんか下品なこととかなんていうの、なんかちょっとなんかセクシーなんか下ネタみたいな SNS とかをやってて、で再生回数伸びるんですよ、ただなんかうちらのなんかねイメージが違うかもしれないね、違います、ちょっと違う、だからなんか周りからもちょっとなんか下品っぽくなってきてるよって、でもそれは別カテゴリーでアダルトのやつでこう置いとくとかね、別にそれをなんか趣味しなくてたまに出すぐらいだったらいいですからね、じゃあいいじゃん、じゃあ今別に今もそんなもん、その同じこう人とやっぱ YouTuber でもちょっと副番組使って、カテゴリーで顔を使い分けるとかね、チャンネル数を持った方がいいのかな、他にもそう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 、なんかこうその爽やか清潔みたいなのが表なのかもしれないなっていう、確かにこうモーニングルーティンとかそういうの、そうそう、でもフラッフィーが結構爽やかじゃなくて、それこそ爽やかインスタの私たちの素の写真で、裏が YouTube って感じだよね、そっかそっか、じゃあその中でものカテゴリー設定なのかな、なんか可愛くて賑やかみたいなのがメインなんだけど、なんかそうじゃない裏情報みたいなのもまた出てくるとかね、あ、それこそなんかちょっとキャバっぽい番組を作るとかね、めっちゃいいじゃん、キャバかもしれないね、あれだよね、キャバのママっぽい感じだから、ママっぽいよ、そっちの世界向いてます、向いてる向いてる、絶対向いてる一回やってきた、やってみたらいいよ、多分経験として一回やった方がいいと思う、そうそうそう、それでも別にその家庭となりますか、もし経験してなんかなんていうの、なんかこれから先、じゃあ本当にやりたいことになった時にそれがあったからできないとかじゃなくて、別になんかそれがあったからこそできるなら全然、そうそうそう、そこでの出会いとかが、例えば銀座とかだったらそれなりの人が来たりするからね、そうそう、銀座とかそれこそいっぱい来るから、あら、そうね、そう、でもなんかその番組の中でもそういう要素を、そこで学んだとことを、いいじゃん、やってみていいよ、そういうの、YouTube なんでもね、結構、2人ともそっちがいけるんだけどね、でもちょっと違いますよね、タイプが違うだけだよね、でも一緒にいて接客してあげたら最強でしょっていう、いいじゃん、体験行ってみて、ちょっと、フラッフィーの
活動でお金は稼げます？稼げる稼げる。わあ。それが自分の今後のなんかあれの仕事の糧になりそうっていう。あ、そうよ、ね。ここでうまくいったから、じゃあもっとこれもやろうとか。さらにやっぱその月収という面でも桁は超えやすいとかなんじゃないかな。そうするとなんか資金の投入ができるでしょ、はいはい、いろいろと。確かに。そうそう、 YouTube でもいろいろこうやってみたいこととか。でもあれですよね、結構そういうの税金とかちゃんとしないとそれやばい。しっかりしてるから。私ちゃんとできますそれ。全然考えてないんですけど。それはね、結構得意分野だから大丈夫だよ。今その発言があるから大丈夫だよ。そうそうそう。かなは思ってない。だから税金とか普通頭になんないから。そうそうそう。ちゃんとしっかりしてるってこと。なんかその税金対策のために不動産を早めに買うとかやるんだもんね。対策になるからないもんね。なるほどなるほど。そういうのね、いろいろ教えてもらったりとかして、うん、早めから損しない方に行くから大丈夫だよ。だって。ただ出れれば大丈夫だもん。このチャンネルはどれぐらいまで続けそうですか。どうなんだろうね。コロナみたいなことがあるときはずっとこれでよしだよ。ああ、まあそっか、ね。で、行動範囲が広がってきたりとかしたりするとね、またそのチャンネルのあり方は変わるかもしれない。あ、まあ、確かに。私ってずっと日本にいると思いますよ。そう、今ね、その旅行とか海外とかが行ってとかそういう番組撮ったりするとこのチャンネルじゃないかもと思ったんだよね。どういうこと、どういうこと。今のカテゴリーから別の範囲が入ってきそうかもっていう。旅行番組っていうか、なんかいろいろ活動範囲が広がるとね、うん、表現の仕方が変わるのかも。じゃあずっと東京とか日本では活動というかもう転々としてるって感じしてたりとかすると、なんかこういうチャンネルじゃなくて別のチャンネルを持つかもしれないしとかね、なんかその形は変わりやすいかもしれない。じゃあ海外も関係する仕事をこうするかもしれないだよね。今ロシア語と英語を一応、うん、あのロシア語は日常会話話せて、英語は両親の英語で、でももう忘れちゃってるからレッスン最近始めてどっちも勉強してるんですけど、それやってった方がいい。やってた方がいいよ、絶対やってた方がいい。もね、それすらもがね、YouTube とかの企画になるからね。え、彼女はずっと日本ですか。うん、あのね、アジア系がいい、南国系が同じなの。何言いよいよ、南国系、ハワイとか、ハワイとか行ったことある。あります、あります。ハワイで仕事したいとか言ってたじゃん。行ってた、行ってた。2人で行きましたみたいな感じで、うん、ね、ロケで番組撮る。あ、やろうやろう。ね、でもなんかその野球選手って言うとハワイよく行きそうだよね。野球選手のイメージしかないんだけど。え、この自分では稼げないですよね。稼げるよ。稼げるのかな。いいじゃん、引っ張ってもらう。私は羨ましいよ。本当、あ、アイドルっぽい立ち位置っていうか、人気でこうお金がくるみたいな。いいじゃん。振り注いでくるんだよ。そうそう。その人気あるんだけど、その人気で得たお金をどうしてこうかっていう目線が。なるほど。入れるから立ったら。目なのよ、目なの。お金がありすぎてってことですか。じゃあこの考えをちゃんと管理したいと思いそうなんだよ、ね、あ、なるほどね、うん、すっごいそこがしっかりしてるんだよ、損をさせないとか、ちゃんと管理しないととか、うん、今のことで考えちゃダメとか、うんうん、っていうのをどんどんやっていくのね。対策とか立てるといいよねって、いろいろ資産形成とかね。あ、うん、え、私たちの中は大丈夫ですか。全然大丈夫、全然大丈夫。喧嘩離れちゃう分とかないのかな。物理的な距離とかが出る場合もあるよね、うん、あ、遠距離とかね。そう、どっか、どっちが海外とか。そうそうそう、うん、でもそれはそれで別のところでも活躍しつつとかで重なってるわけじゃない。なんか何しろネタがつけないからね、大丈夫だと思う、うん、どういうことでもネタにしてあげるとファンは喜ぶ。どういうことでも、例えばロシアに行ってロシアの食べ物とかだったのに全然いけるじゃん、ね、とか。それいいよね、ロシアとか、ロシア語とかも。あとラフィーで期待もないよ。なんだろうね、なんだろうね。徐々にチャンネル登録者数も増えてて、今結構ペースいいんですよ。莫大な人気っていつ頃ぐらいになりますか。でもね、あれだよ、誰かとコラボしてるでしょ、はいはい、そういうのでね、もうちょっと先かな。女性人気が欲しいから、なんか女性のカリスマがある人と関わるとよしみたいな。なるほど。でも夏手前とかでもそういうの。夏手前、たまにでもボーンっていきやすい。ちょっと最初のボーン、そうそうそう、上がるよね。で、その辺とかから自力で結構いろいろ、なんか他のところにも顔を出すとか、うんうん、そういうのをやっていくと徐々にこう決めていくね。ずっとずっと上がり続けていく感じなんじゃない、じわじわと。あ、じゃあいきなりボーンっていって下がったりっていうよりはもうずっとこう、全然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 確かに。なんかこう2人で CM に出るとか
か、なんかそういうような機会とかが出てきたら全然買ってくるよね。ネームバリューが効いてくるとね、普通のおばさんとか女の子とかが目にしやすくなるから、ね、確かに、2人でそういう仕事できたらいいけどね、YouTube 以外がね、それもできます。そうそうそう、それがキャラ設定がちゃんとしてくるとオファーが受けやすいかも、ね、なるほど、キャラしっかりしちゃう、そう、そうなってくるといいね。YouTube のコラボもいいんだけど、他の媒体とかでちょっと顔が出せたりとかしてくると、そこから別の人たちが入ってくるからね。展示会とかもそうじゃん。あ、なるほどね。そう、ファッションの人たちとか。はいはいはい。その辺はいいかもしれないね。感性がいい人たちにね、新しい商品紹介してきますみたいな人とか、ブランドとか言ってたもんね、自分たちのね。そう、作りたいですね、メイクとかも、まあ、まだ別になんか具体的なものはないですけど、なんかいくつかそういうのが出てたらなって、ね、なんかもともとモデルさんのなんか志望っていうか、まあ、モデルさんに憧れとかもあって、そういう仕事も昔からしてきたので、なんかそれをやりたいけれど、やっぱ最初にいろんな人に知ってもらうために YouTube で知名度つけてからみたいな、まあ、プランがあるから、もちろん YouTube でも有名になりたいけれど、いくつかプランがあるうちのやっぱ一つがコスメとかファッションとか、そうだね、だからね、叶えられますか、そのなんかね、一般向けするものとかをすごい提供できそうなんじゃない。へえ、そういう発想がありそう、レイラは。いろんなこと考えられそう、いろんな人のアイデアとかがこう聞けたりとかしてきたりすると、それに合わせてあげたりとか、レオレオ、人の意見とか取り入れて、はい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 、だから一番こうフィットしやすい方に持ってくんだろうね、初めのコンセプトからちょっとずれるかもしれないけどとかね。男友達結構キーワードですか。だからね、男性は仕事の場合だと出てきちゃうって感じなのね、ビジネスでいろんな会社の人とか出てきたりとか、交渉したりとかっていうのもね、どんどん出てくるからね、そのだからうまいこと交渉して自分たちの見せ方とかを崩さないようにするとか、いうのも自分で頑張りそうだよね。頑張りよ、ありがとうございます。すごい、ありがとうございました。楽しかったです。フラッフィー、はい、ということで占い終わりました。いやどうですか。いやもう理由だった、元気出るっていうか、ね、なんかこれから頑張ろうって思えるような占いをしていただきました、なんかプラスになることばかりで、ね、なんかやったか、やって悪かったこと何一つもなくて、はい、なんか本当にこんな、なんか将来もね、なんかちょっと心配だったけど、なんか今すごい頑張れそうで、最高じゃねえか。江戸先生だったので、ね、なんかスピリチュアル的なものを信じる方はぜひ行ってみてください。概要欄にね、ぜひ貼っておきます。はい、新宿にあるお店になります。はい、なんかもうすごい気分がなんか楽になったというか、いやもうなんか今日一日っていうか、もうこの先ずっとハッピーだなってね、なんか安心できるよね、うん、それも自分次第で変わっちゃうかもしれないから、そうそうそう、自分次第で変わっちゃうから、ね、ちゃんと考えて、なんかその人生のアドバイスとして、皆さんもなんか悩んだりしたことがあったら、なんか占いに行ってみたらいいかなと、すごいいいと思います。こんな感じで今回は終わらせていただきます。はい、チャンネル登録、高評価、グッドボタン、これチャンネル登録、コメントの方もよろしくお願いします。はい、いいねもね、よろしくお願いします。それでは、また次回お会いしましょう。すぐでしょ。すぐ。またねー。バイバーイ。10代で1000万ってやばくね。お前は 100% が占いを信じるなよ。全てが占いなわけじゃねえんだよ。いやいや、でも、やば。いいじゃん、あんたは誰かに養って生きていけるから。だからあなたはでも自分で稼ぐ。自分はあの男にも稼げるってことなんだからいいじゃんって。100% 占いを信じる方だし。おもろくねえな。